嫁ぐんです、工藤清香様へ。もしかしたら嫁ぎ先で幸せになれるかもしれませんし。ミヤさんは今までいらした方とどこか違います。お手伝いくださった方は初めてでしたから。抱きつきたい背中っすね。いつまでそうしているつもりだ。申し訳ありません。謝るとは言っても。謝る、顔を上げろ。小さくなる必要などない。本当は顔を上げる資格なんてない。でも望んでしまった。少しでも長くこの人といたいと。それでは。ちゃんは小さい頃から薬湯が苦手でいらしたから。あ、もう私の顔だの才能だのどうでもいい。天地をひっくり返す。お前を選ぶことはない。見よう、どう言ったの。はい、これは名誉不詳です。でも、あの人の隣にいるのは綺麗な人。男性が女性に口を送るのはキュッの意味があるんですよ。今抱え込んでいるものはいずれ気にせずともよくなる。私が旦那様の工藤清香の婚約者です。大丈夫、ここでは私の言うことに絶対従え。旦那様が死ねとおっしゃるなら死にます。出て行けとおっしゃるなら出て行きます。うちを出るべきだ。私の言うことには絶対に従え。And rest here with me. 旦那様。大丈夫だ。そばにいたいです。But nobody's home. だが私は、ミオと一緒になりたい。Like I love.結婚してもらえるだろうか。後悔なさいませんか。するわけないだろう。